塩原さんはね、はい、俺が好きだから。あ、そうなんですか。俺が腰に押して、あ、そう、塩原出したいって言ったら、あ、いいですねってなって、うん、で、それこそ去年の、ね、三鷹ネクストのね、はい、ボタンサボ出た時に、あ、見に来て、はい、あれ、共演してる、共演してない、あ、してない、そうそうそう、見て好きだった、そうそうそう、あの、50 Minutes Made っていう別の団体がやってるもので、同じ回で出てて、あ、そうだ、で、飲み行ってね、飲み行ったり、最後の2人まで残って、いつも隣の席なんですけど、そうだ、それで知ってたの、そうだ、そうそこ、それを、そうだ、話しかけられるって思って、スタートですね、それは、それで、はい、単純に仲がいい、そうそう、で、この朝ごはんの時に、星のホールでやって、その、客出しの時にロビーで、見たか出たよっつってラフなオファーだからダビッツが見たか出たよっつってでもちゃんと後で改めてちゃんと改めてお話しコシ君の方から結構挙動心な電話がかかってきてあの見てるじゃあでもねはいねもう出ていいよ二つ返事うんまあそうだけどそうだねそうですね、うん、でももう何度も出てるから慣れたもんいや慣れたもん慣れたもんなのかな、なんか割と毎回印象が違うからで、あ、でも初めての人が多いんだよね今回出てる、そうだね、あ、そうなんですね、なんかみんな結構もう俺印象的にはもうみんななんか一度やったことある仲間みたいなところに戸ざまみたいな勝手な印象だったんですけど、結構オーディションで結構その来てくれて、おっていう人が来てくれて、基本言ったらすぐできる人たちが揃ってるから、それがとっても腰としてもありがたいよな、稽古する場合において、すぐできるから、こういうことはしたいんですけど、はいっつってすぐパッとやってくれるから、うんうん、みんなその反応が早い人たちがいるよなって思う、俺は。やり投げは今俺だけ、役者は、そう、役者一人ですよね。そうだから稽古場とかでも、そうそうそう、浅見さんがなんかそういう、まあ、座長的なことをやらなきゃいけないじゃないですか、まあ、一番そうだ、やり投げの現場だとこういう感じで振る舞っていいんだよっていうのを、うん、なんだろうね、一番体現しなくちゃいけない、そうなんですよね、面倒くせ星君が求めているものっていうのをなんか言語化してあげたりとか、うん、まあ、出してあげたりみたいなも、もうなんかしなきゃいけなかったりとかして、それはね、はい、他の俺以外のメンバーがいい感じにやってくれるから、俺は結構本当にその芝居をすると結構でも客演気分かもしれない、あ、そうなんですか、すごい好きにやる客演さん、超常連のみたいな感じで俺はいつも稽古してるかな、そう、だから割と言いたいこと、一番でも言いたいことが言える場所ではある、あ、そうなんです、うん、じゃあ他の場所に出られてる時と同じように結構演技に関しては自由に、他の場所出るとむしろ態度悪い人になっちゃうそうなんですよ、そうなんかダメ出しみたいな、その演出の話を聞くみたいな時間があるじゃん、稽古場って、うんうん、で、そのみんな演出がこうでって言ってみんな座って聞いてんだけど、俺すごいゴロゴロしながら聞いたりしてるから、あ、でもやりなきゃそれやっていいじゃん、そうだね、だって聞けてれば何でもいいって、コシ君がその聞いてる体勢とか状態はどうでもよくて、ただ聞いてればいい、そうそう、やってできればどんな状態でもいいですって、うーん、やれなかった時は怒りますっていうやつだから、そう、俺聞いてるよと思ってゴロゴロしなって、いざ全然違う現場でさすがにそう、シーン稽古終わってダメなしっぽい空気になった時、みんなこうさ台本持ってこうやってさ、椅子とかさ、私すごいこうってすごい俺だけなんかゴロゴロしながらお菓子食べながらウィスってやったら、あれ違う、これ違うぞ気づいたんですよ、それちょっと違うぞ、そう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 、危ないと思った僕その学生時代とかってその卒業アルバムとかに夢とか書いてあるじゃないですか、うん、はい、あれがどんどん身の程を知ってってスケールがちっちゃくなってって少し思ったんですよ、あの高校卒業するときは、うん、あの栄養士になりたかったんですよ、でだいぶもう身の程を知っててだいぶ現実的な、そうだよね、それがちょっと遡って小学校とかになると、あのやっぱ
プロ野球選手とか書いてあるんですよね。わー、まだ身の程を知らないから、そんなもんだよね。そんなもんだと、プロ野球選手、もうずっと小中高って野球やってたんで、公式野球までやってたんで、やっぱプロ野球選手になりたいなって思ってたけど、うんうん、その高校でレギュラーになれなかった時になんか、あ、やっぱそういうもんだよなと思って、で甲子園に出た地元のチームが1回戦でもう負けてんだとか見ると、もう上には上がいるっていう、もうどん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 上の方ばっかり見えてきちゃってる、やべえ世界だなと思った時に、もう大学では野球やんなくていいかなっていうのを思ったっていうのもあって、それがどんどん遡っていくと、僕幼稚園の時の卒業アルバム見ると億万長者って書いてあるんですよ。だいぶ漠然めちゃくちゃお金欲しかったらしくて、でその絵も添えてあって、その豪邸に住みたいっていう絵が書いてあるんですけど、普通にまあ2階建てぐらいの、かわいい、 4L ぐらいの、マリオの一面の城みたいな億万長者ではねえなっていう書かれて、ちょっと見て、あーなんか、あー、でもそれでも夢あったなっていう。そうだね、億万長者でも豪邸だもん、こっからこっから大逆転ある。あ、そう、まだ、そう、ね、まだある、まだあるかもしれないから、そう、だんだん身の程を知っていくんだなっていうのはそう思いますね。俺あのノリで4鉄したことがある。ノリで、本当に。どういうこと？なんかやることがあったとかじゃなくて。いや、なんか2日ぐらい、2鉄ぐらいやることがあって、あれ？俺もうちょい行けんじゃないかなっつって。4鉄ってことは5日間起きてたってことですか？あ、違う、3日、3鉄の朝だったんですよ。あ、4日間起きてたって。そうそう、4日目の昼に、ほんと4日目の朝に本当に字が書けなくなるっていう事態が発生して、あれ字書けないとかって。あと、まばたきするたびに視界が落ちるんだよ、こうやって。地面が近づくの、なんでだと思ったら、尻もついてるよ、って寝ちゃって。うわぁ、何それ、なんで怖い。危なすぎるからすぐ寝た。それ、身の程とかじゃなくて、違った。ただ危ない話。マジで。でも、できるとは思ってたっていうので、身の程でした。ああ、もう、もっといけるなって思ってた。まだいけるしょって思って。いや、やべえだろ。全然いけなかった。4日間はやばいでしょ。身の程、私。あの演劇をは初めて役者をやったのが高3の時で、なんかあの地元に社会人劇団があって、高1の頃からなんかお手伝い、当日制作的なことをお手伝いしてて、でなんか高3になって、でなんとなく漠然と東京に行きたいと思ってたから、なんか東京に行こうと思いますみたいなことを演出家の人に言ったら、なんかじゃあ最後だし出てみなよみたいなことを言われて、全く演劇やる気なかったから、なんかまあじゃあ最後にちょっとだけお願いしますみたいな感じで、じゃあ出ますみたいなことを言って出たら、ガチガチの進撃をの主演の男の子の役を振られて、めちゃくちゃセリフが多い、で震えてでもうやりますって言っちゃったから、もうやるしかなくて、でもうただただセリフを覚えて言うことしかできなくて、だから演技も何も分かんないし、だからなんかで本番終わってカーテンコールでお辞儀をするとさ、あの拍手をしてくれるじゃない、お客さんが。で泣いて、私そこで、そこでなんでこんなただただ暗記して喋っただけの私に拍手をくれるんだろうと思って、なんかこれ、あ、でも身の程の話じゃないかもしれない。一回話し切ってまあそれでも身の程を知ったっていう、なんかそう、そういうなんかちゃんとしなきゃいけないことだったんだな、これはって知ったおぉ。違う。もっと、急ね、はい、います、どう、こんな感じ。いや、もっと、ぬめって、ぬめぬめぬめって、OK、あります、はい。はい、劇やり投げ身の程ということでですね、あの三鷹ネクストセレクション、あの権威のあるセレクションに呼んでいただいたので、もう、まあ、やり投げもちろん今まで見てた方にはもちろん見てほしいですし、その三鷹の方からちゃんとこう選んでいただいた団体作品ということなんで、
これぞやり投げだぞっていう、そういう小ケース企画ならではのちょっと挨拶代わりになるような作品になると思いますので、ぜひ見たことない人も見たことある人も皆さん見に来てください。よろしくお願いいたします。劇やり投げの身の程なんですが、15人の人たちがわちゃわちゃ楽しいことをやると思いますので、どうか見に来てください。よろしくお願いします。この作品はコシとちょこちょこ会うたびに、ずっとコシがこういうのがやりたいんですよ、こういうの書きたいんですよって言ってたものを、とうとうそれもずっとやりたがってた三鷹ネクストのこの星のホールでできるっていうのが、結構なんだろう、うまい具合に来たなって思ってて、なんかずっと書きたがってた書きづらいことをやります。見に来てください。イエイイエイ。泣くなよ。なんでよ。